ポポルブフ第36章神秘の穀物王基地不足の科学に入る母を基地の三体家は小さ町の町に長い間住んでいましたが、やがて町を捨ててクマルカフに移り住みました。そして町には大きくて立派な神殿や王宮首長たちの多くの家々が石と石炭で作られました。基地の人々だけでなく、王国の周りの部族の人たちも喜んで建設に加わりました。この人たちは戦争に負けたのでもなく、奴隷にされたのでもなく、基地の王たちの偉大さに従っていたからでした。それは第5代の穀物王が非凡な王だったからでした。彼は7日間天に昇り、7日間シバルバへ下る道を歩んだりしました。また7日間本当にダイヤに姿を変えたこともありました。あるいはワシやジャガーに変身することもありました。この穀物王の不思議な力に基地の人々ばかりでなく、王国の周辺のさまざまな部族の人たちも王を恐れ敬い、心から従ったのでした。穀物王は一人の王がすべての村々、すべての部族の長となるべきだということを人々に分からせるために、このような不思議な力を示したのでした。そしてこのことによって王が望んだように基地王国は発展し繁栄することができたのでした。